駅自体誰もいないですね。シルポスト入ってるのかな。三井市の町です。はい、やってきました。今回はね、岡山県の兵庫との境目の三井市駅に来ております。で、まあ特に大したことないんですけど、まあ無人駅ということで、まあ今回ねちょっと来てみたんですけど、快速とかが止まってた駅だったんですけど、もう今となっては何もないというか、もうねそういうちょっと寂れちゃった駅になっちゃってね。これがね三井市の町です。なんか煙突みたいなのもありますけど、はい、なんかありますね。シルポスト、シルポスト有害都市入ってるのかな。珍しいですね。なんかいろいろあるわけですね。結構神社が有名なのかな。鹿が出てくるみたいですね。電車も1時間に1本。誰もいないですね。これは待合室なんですけど、駅自体誰もいないですね。もうね5時過ぎなんですけど、電車来ましたね。これ危ないですね。これというわけで電車もね通過しちゃうと。昔はね、さっきのあの鳥取の方に行くんですけどね、昔は結構快速とか止まってたみたいですけどね。はい、というわけでね、今日はこんな感じで、撮らせてもらいました。で、あれですかね、今年に入って東岡山浄土
熊山も無人駅になったみたいですね。それまではね全然その普通にね改札口に駅員さんがいたんですけど、やっぱり少子化とかそういう電車離れで無人駅がね増えたということで、はい、というわけで今日はスピーチ部終わります。ありがとうございました。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。